ヤシオの竜千獅子まぎ。アホが誰の技じゃと思っておる。ヤシオの竜千ヤマタナギ。蛇の水遊びで竜の波が止められるものか。ヤシオの竜八種我流の水の太刀、竜の力で水を操り刃と共に叩きつける。主の技は全て知っておる。そしてわらわの技は全てその上を行っておる。主はアホじゃからの。その身で味わい学ぶがよいわ。ヤシオの竜波。ヤシオの竜波。あら、ガミ。アギトウガチ。おうおう、よう飛んだの。そうだ、次はこれじゃ。ヤシオの竜川。ヤシオの竜川。細い激鱗落とし。体に走る痛みで分かろう。わらわの技は主の技の完成形。ぶつけ合えばわらわが勝つ。まだやるか。わらわとて楽しくはない。自分の方を張っているようなものじゃからの。まだです。なぜ無駄と分かってそうも抗う。わからないのですか、スーロン。私はあなたなのに。それごとを。過去のわらわがここまでのアホだったとはの。勝ち目のない戦いに挑むなどもはや獣以下じゃ。勝ち目ならあります。何。あなたの言う通り、本当に私の全てが分かるなら私に勝ち目はありません。だからそう言っておろう。でも私が見たあなたの記憶では、あなたは私と出会っていない。私はアメツチで多くを学びました。流れを作り悪用する者、流れに惑い混迷する者、流れに逆らい反逆する者、そして自ら流れとなった者。スーロン、あなたと出会ったのです。あなたは未来の私。しかし雨土に来なかった私でもある。今ここにいる私の未来は決まっていない。そうでしょ、スーロン。ガキが。わらわをかたどる千年の恨みと憎しみ。雨土で過ごした時など
瞬きに過ぎん。一滴の墨で大海が黒に染まるものか。あなたの恨みも憎しみも全て私から生まれたもの。あなたの過ちは私の過ち。ならば私はそれを見そぐだけ。宿業、因縁、その全てを。